ダンリガタウンはベリーズ南部に位置する町。ダングリガとも表記される。カリブ海に面し、付近を流れる川から以前はスタイクリークタウンと呼ばれた。スタンクリーク軍の軍とかつベリーズ南部では最大の都市になっている。ダンリガのメインストリートガリフナグリシ博物館、ダンリガには1832年より以前にホンジュラスから来たガリフナと呼ばれる人々が住み着いた。 長らく、ベリーズシティに次ぐ、同国、第二の都市だったが、近年になって、オレンジウォークに抜かれた。1980年代になり、ガリフカ文化が復活を遂げると、この街の名もスタンクリークから解明された。ダンリガとは、ガリフナの言葉で、よどんだ水を意味する。人口はおよそ1万2千人で、その大部分がガリフナ、クレオール、メスティーソなどの根結で占められる。 ダンィンガにはガリフナの人々が多く住んでいる。ガリフナ文化の特徴はカリブ系の言語を話すが音楽や宗教ではアフリカの伝統を踏襲している点にある。カリビアン音楽の一派であるプンタロックはこの地で生まれた。毎年11月ガリフナ植民の日までの1週間には祭事が催され、町には一帯からガリフナの人々が集う。 祭りでは松明を使った行進のほか愛国者で社会運動家のトーマス・ヴィンセント・ラモスを祀った記念碑での式典、ミス・ガリフナ大会、ラモス・クラシック・バイクレースなどが行われる。ダンリが南西部にはコックスクーム・ボンチ生成物保護区があるほか、3つの遺跡からなるメイフラワー考古学保護区がある。ありがとうございます。